こんなもんだな。これからこれを溶接します。
体重は今50キロちょっと切るぐらいです。
今までこのガスコンロのごとくに箸をつけたこういうもので、ここでこういう鍋とか、これとこれなんかを使ってきましたが、ちっちゃくて安定しないし高さがちょっと高いので、大鍋用に鉄筋を曲げてこういうのを作りました。これの方が火が近いし大きいので安定します。これからは大鍋はこの五徳を使ってやることにします。で、早速今日はここでタケノコを茹でます。刺さるから大丈夫そうです。